いや次は何を見ようか。おおトッシー見てみ、北極熊や。この間群馬県行ってきてん。ああそうなんや、うんでも見てみ、北極熊やっぱり迫力あるわ。おお群馬ってのは結構見るとこないな思ったけど結構あんねんな。いや群馬ええから北極熊が見に行って。いや群馬よかったな。さあ今から群馬行こうや。ええ加減にせい。北極熊より結局群馬か。